パーソナルトレーナーの畑紀一です。今日はですね、肩上げトレーニングをご紹介したいと思います。加齢に伴ってこの、ね、肩の位置が下がってきて首が長く見えたりとか、あと首からこのデコルテですね、デコルテの周りがちょっとね、弱々しくというか、まあ、年取ったように見えてくるんですけども、特に 4,50 代を境にこの肩の位置が、ね、下がってくるように思います。で、今日はこの肩の位置を上げるトレーニングをご紹介します。で、まずポイント、肩を下がるっていうと、この肩甲骨ね、腕のこの肩っていうのは肩甲骨と腕の骨が関節なんです。右手だったら腕の骨に対して肩甲骨がこうはまるとか、肩甲骨のこの受け皿に対して腕の骨がはまってるような感じなんですけども、この肩甲骨の位置が下がってきたり、あとは下方回旋って言ってるんですけども、斜めにこう回旋したりするとこの肩の位置がこういうふうに下がってくるんですね。で、こう下がるのを予防するためには逆に肩甲骨を上げる、上方回旋、上がって上にこう回旋するような筋肉がすごく大事なんです。その上にね、上げてなおかつ上方回旋させる筋肉っていうのは一つだけなんですよ。この僧帽筋の上部繊維っていうのがすごく大事なんです。で、上方回旋、肩甲骨を上に回旋する筋肉自体は、まあ、僧帽筋の上部とか中部とか下部とか、あと前鋸筋とかっていった筋肉があるんですけども、この上方回旋しつつ肩甲骨を全体を上げるっていう作用としては、肩甲この僧帽筋の上部の繊維がすごく大事になります。で、シュラック、結構有名なのはこうシュラックとか、こうね、ダンベルとか重たいものを持ってギュッと上げる下げるっていう運動をすることが多いんですけども、これはね、肩甲骨が確か上がるんですけども、僧帽筋上部だけじゃなくて肩甲挙筋っていう筋肉も力が入りやすいんですね。どちらかというと肩甲挙筋がすごい活性がしやすいトレーニングとも言います。で、肩甲挙筋っていうのは肩甲骨確か上げるんですけども、下方回旋といってこう上げつつ肩がこう下がるような肩甲骨の動きをするんですね。なのでこの肩甲挙筋をどうしてもこう入ってしまうようでは、こんなシュラックをたくさんやっても意外とね、肩の位置っていうのは上がってこないんですね。なぜなら肩甲骨が下方回旋にこう下がる筋肉だからです。で、対して僧帽筋上部っていうのは肩甲骨を上に上げつつ上方回旋しますので、この肩の位置がシンプルにこういうふうに上がりやすい、上に上がりやすいですね。今これまあ肩関節もちょっと動いてますけども、肩甲骨が動いてこうねじり上に上がるという運動になりますので、この僧帽筋上部を戦略的に働かせるっていうことがすごく大事になります。で、今日はですね、そのトレーニングを紹介するんですけども、すごく簡単ですね。これあんまり負荷が重たすぎるとできないので、もう本当にペットボトル 500ml でも結構重たかったりします。なので、まあ、今これかなり、まあ、200ml も入ってないんですけども、まあ、これで十分ですね。こっちは 500ml 入ってますけども、まあ、このまま上げますね。上げた状態で、すくませる。戻す。すくませる。戻す。っていう状態。このトレーニングですね。この上げた状態で、すくませる。戻す。すくませる。戻すっていう動きを10回行うことで、ここの僧帽筋上部っていう筋肉を働かせることができます。これ具体的には、ね、肩甲骨を手を上げた時っていうのは上方回旋、さっきのようにちょっと上にこう上がるんですね。上がってきますので、このさっき言った肩甲挙筋っていう筋肉を伸ばして抑制することです。肩甲挙筋を抑制し伸ばして抑制した状態で肩をすくめているので、僧帽筋上部が選択的に働いてくるということですね。これを10回行うだけで、ここの僧帽筋上部が選択的に活性化してきます。で、これ重たすぎると、こう、顎が上がったりとかしてきますので、ここがね、ちょっと代償して入りにくくなってますので、顎はこう上がらないように、顎は軽くこのまままっすぐ引いたままで、まっすぐ90度上げた状態で肩をすくめます。いいですね。脱力しきるとね、これも筋肉一回弛緩してしまうので、上げたら弛緩しないところまで、上げたら弛緩しないところまで、上げたら弛緩しないところまで、
ていうふうに10回動かしていきます。この後にショルダープレス、ショルダープレスを入れていきます。もちろんね、これは三角筋もかなり力入ってくるんですけども、どちらかというとこの肩甲骨を、肩甲骨を上に上げるんだ、上に上げるんだという意識を持って、肩甲骨を上に上げるという意識を持ってショルダープレスをしていきます。ショルダープレスは前言ったように、この前腕が床に対して、床に対して垂直ですね、こうなったりこうなったりこうなったりしないように、床に対して垂直にしたまま上に上げる、で肩甲骨を上に上げているという意識ですね。横から見てもこの状態がこうなったりこうなったりしない、床に対して垂直を上にしたままこう上げていく、こう上げる、こうなる、まっすぐで上げていく、この動作を、肩甲骨動作を意識して10回で、特にね、ショルダープレスではこういう風になってくる方が多いんですけども、この肩を上げるトレーニングでは、この僧帽筋上部をトレーニングした後に、肩甲骨を上げると上げたいので、ね、最後まで、最後まで、肩甲骨を上に上げるんだってこと、最後までここまでいきます。ここまで。で、戻す。ダンベルと、このペットボトルどうしてもいいので、開ける。戻す。というように、最後、エンドまで、エンドまで。で、片手ではね、こうしっかりね、最後まで使えてきますので、片手でやるのもおすすめです。もちろん腰がね、反ってきちゃうんですよ。お腹丹田、おへそから指3本分ぐらい下のこの辺りには、力が入ったまま腰を反らないように、肩甲骨を上に上げていく。で、タッチ。戻す。肩甲骨が上に上がる意識を常に持つことがすごく大事になります。はい、じゃあ今日は、ね、要約すると、この90度の上げたポジションで、肩すくめ運動を10回して、その後にショルダープレスを行っていく。しっかりショルダープレスでも、肩ではなくて、僧帽筋上部をターゲットにしたいので、肩甲骨が動く、上方に動く意識を持ってください。はい、じゃあ今日は肩上げトレーニングをご紹介しました。肩が下がっている方、とてもおすすめです。これはね、加齢に伴って肩は、ね、下がってきやすいので、アンチエイジングトレーニングともいいますね。またお会いしましょう。さようなら。